ホワイトさんって読めばいいのかな。大変よろしくお願いします。ザ・シアン軸なのでヌオをベースにしていくんですけど、気をつけないといけないのが、まあ崩しのロトム、サンダーの暴風、まあ打点がないので挑発ドランで止まるとかですかね。メタモンに関してはヌオを基本的にザシアンには投げるので窮屈にはならないと思う。だからザシアンヌオベースやね。でこう出した時に相手の対応がしんどくなるのが、まあサンダーとかその絡みですよね。ドランとかその辺はロトムで対応効くんですけど、ロトムにすると誰がきつい？あー、ラオスがきついかな。ハチマキラオスだとロトム飛ぶのでザシアの体力管理をしないと厳しい。カエリを出してどうなるかやな。カエリを出した場合は、まあ、サンダーボールの一貫ができるぐらいか。まあ戦術的にこれはザシアロトムヌオかな。ラオス出されてもザシアとヌオの首絡めれば対応効くと考えながら動きましょうか。これでいきます。対戦よろしくお願いします。ザシアン初手、ザシアン素早さ関係ちゃんと見ましょう。こっちが上、こっちが上なのでひとまず陽気最速にしてるんで、もしかしたら勝てる前提で動いてもいいかもしれん。ここのお互いの引きギアでわかるかな。サンダー引きに対してもヌオ引きで大丈夫なんで、ここでお互い相手のザシアン受けで交換するって動きが見えるんで、サンダーとヌオ対面こっちフリーになるんですけど、サンダー来たらザシアンに即引きかな。おっ、オッケー、突っ張りはでかい。ザシアン居住残る。オッケーオッケー。ヌオはじゃれつくに対して受け出しするために2回再生したい。一応ね、5つ目を3回入れればこっちのザシアンの攻撃圏内には入るので、そうだな、再生するのが一番いいけど、サンダー出された時がちょっと辛いかな。あとラオスと、やからこれはあくびですね。ピーター、サンダーに刺さるとでかいけど、見えない。ラオスか、ハチマチ臭いな。あくび通す。で、これ多分ね、ハチマキインファイトとかで飛んでしまうときついんですけど、ヌオがいなくなるとメタも無理になるんで、これ打ててもトンボなので、ここ座車に回します。ヌオの体力管理しっかり管理しましょう。トンボ打たない、打ててもトンボやから。で最悪相手が捨て身の覚悟でヌオを崩すことだけ意識してくるんやったら、なあ、素引きしてきたか、トンボかな。メタも OK。 さあ相手この技構成にビビるでしょうね。こうやってこれはヌオを出してるので問題なさそう。要はね、こっちからすると相手のヌオは殴り放題なんですよね。で、ここはでかい。ヌオの技構成を攻撃技なしにしてるのは、ヌオに仮にパクられても殴り放題ってところも一応考えたりするんですけど、ここはメタもがっつり削りたいですね。あくびやと思うんで、聖剣、あくびに対して聖剣一回押して、ロトムに引いて、もう一回カゴ消費しながら敗北かな。やっぱ戦士的にラオス重たくなったね。ティーター、オッケー。誰かに通るな。ザシアンか。オッケーオッケー。ここで交代ギアにヒットしたんでかい。で、ザシアンの体力をちゃんと活かさないと、ラオスに勝てないから、これどうすぐ勝てる前提でいってもいいんですけどね。再生できるタイミングここなんで、ここちゃんと引きます。この上から居住座打って、ヌオをこびられたところにメタモン投げてもいいんですけど、ザシアの体力が大事だって、まだ素早さはこっちの方が勝ってるとは分からないからね。引いた。ラオスに引いたら強い。あ、オッケーオッケー。一緒っすね。メタモンバック。で、相手的にはあくびをしたいよね。一回守る入れます。ラオスに引く可能性もあるけど、こっちザシアに引けるっちゃ引けるから、ここ相手が悪病する可能性があるから一回守る。もし悪病してきたら毒当ててからバックします。毒、これ見てからザシアンに引きます。まあスカーフなんじゃないかなと思ってるけどね。ザシアンに引きます。これは安定行動でしっかり対応効くはず。で相手的にはこれザシアンに引かれるとまた殴られるから引くかな。なあ、素早さ負けてる感じ、素早さ負けてるってことはあれかな。でもこれ不当の剣ってここで発動するのか、素早さ関係わからないですね。ここでまた判定見れたらわかりやすかったんやけど、ここももう一回ちゃんとヌオに引きます。安定コードで大丈夫。問題はさっき俺があれですね、
ザシアンに対して引く動きを見せたので、ヌオ引きを読めるターンではある。で、ザシアン側はこれ巨獣山で一発で吹き飛ばないので、おそらく、スカーフを倒せたら、ヌオーで勝てる。から、ハチマキラオスは HP フルで残ってれば大丈夫。巨獣山食らってからでも、ラオスの対応は効くから、これは殴ります。相手がラオスに釣る可能性がある。あ、釣らなかった。オッケー。まあ、どうする？勝てたんでオッケーですね。ほい。よし、ザシャンデティハ。まあ、要は、俺が先まで、ヌオーに交換するっていう安定行動をし続けてるから、ここラオス引きで噛み合ったらアド取られると思ったんで、ここは、巨獣団で上から殴られるリスクも鑑みながら動かせばいいね。で、こうなってくると、相手のザシアにはヌオーでちゃんと対応が効くので、ここは引きます。で、いらないのがロトムやから、もしここでラオスに釣られた場合はロトム切ってザシアに着地すればいいですね。ヌオーに引きます。メタモン使ってると、相手のザシアが怖くないので、ザシアンにジャネツクを切ってるのは、僕のザシアンが僕のヌオに弱く、なるべく弱くしてるように動かしてるんですよね。巨獣さん。で、ヌオの体力をちゃんと取っとかないとメタモンの相手ができないから、ここも再生でいいですね。再生をして、ウーラオスが出てきたらロトムを捨てる。で、ダメージを見て、ハチマキか判断かな。これ再生します。多分これで、うん。ハチマキラオスバックだと思う。これはロトム捨てます。断定コードでいいですね。ロトム捨て、ここでインファイトスカーフインファやったら終わるからね。安定コード、最悪ヌオのあくびも絡めることはできるから。さっきあくびをしてトンボ押さなかったんだよな。強打って飛んだらハチマキだな。あ、ハチマキですね。オッケー。さすがにロトモワンパンはやばい。これハチマキな分かったので、ザシャンからいきます。で、メタモンに引くところ甘えずに巨獣山を打ち取っときたいな。 HP フルのザシャン残せてるので、これは巨獣山でいきます。相手が強打で突っ張ってきても別にいいので、これはメタモンにも通る一貫した技。聖剣の方が入るけど、聖剣でもどうせワンパンできないのであれば、一貫性がある巨獣山を打ってた方が強いね。引いた、オッケー。ここ通るワードをしましょう。 HP155 の6分の1やから、ザン HP130120 ぐらいかってことは、これ飛ぶ可能性があるな。これメタも2段階アップなんですけど、ヌオを裏に行っとけばマジで無効化できるんで、このラインはしっかり確保できてますね。 OK、 巨獣さん、オッケーオッケー。そうですね。で、ウーラオスはザシアンで勝てるから、負け筋なんかあるかな。これ相手的には一貫したインファしか押せへんから、ヌオーに引けます。で、ゴツメスリップ当てながらザシアンで上から殴りますか。あと負け筋カウンターもあるからな。まあ、火力的にはハチマキなんですけど、ヌオーに引きます。これは安定コードでいい。最後の最後まで安定コードで詰め切れるはずです。読まなくても勝てる。インファしか押せないよね。うん、OK。二角取られてるってことはハチマキ。これでゴツゴツメットで確定数をさらに増やして、BD ダウンも使えるので、これでザシャンでスイープして勝ち。アクビでいいファイト。オッケーオッケー。まあまあ安定してたんじゃないでしょうか。これはザシャン出して巨獣団でオッケー。ちゃんとザシャンは使えた感じの対戦かな。基本的にザシアン・ヌオをアット1って戦術で固めてるんでね。まあ、ラオスが重たい戦術になってしまうけど、ラオスがスカーフやったらヌオで見れて、ハチマキやったらザシアンで見れる、そんな軸になってます。巨獣なんていいですね。聖剣を見せる必要がないので、再戦も考慮してちゃんと巨獣なんで倒します。 OK、 対戦ありがとうございました。よしよしよし、悪くない対戦でしたね。ホワイトさん、対戦ありがとうございました。はい、対戦よろしくお願いします。カチュマロンさんですね。これはツボツボからのザシアンか。基本的にはツボツボと入ってるザシアン、まあ
今シーズン一回も見てませんけど、ケシンランドロスがいるパーティーありましたよね。僕のコーチくんめちゃツボツボが重たいので、メタリたいところではあるかな。僕よくツボツボにしてる行動が、ツボツボに無理やりロトムで触ってレッドカード発動、ザシャン着地でネバネバネット踏まないとかよくやるんですけど、ロトム出すとな、これに関しては、都道で止まってしまうので、なるべく、カエリュにしたい。カエルの方が一貫性はある。ただステルスロックの餌食になってしまったりだとか、クレセリアのレイトビーム、クレセリアをザシアンで見るっていう動きとかヌオで見たりはできるんですけど、だからこれは初手はカエリュ、要はツボツボスタート指導をメタリタイですね。ツボツボから来た場合はカエルで炎のパンチをしながら、レッドカード発動してザシアンに引ければバカードが狙えるので、それを狙いたいかな。でザシアンが来た場合は同じ動きでいい。ヌオに引く。ガブが来てもヌオ引きかな。この構築やったらガブアステローマーク感じゃないからな。よし、これでいきましょうか。対戦よろしくお願いします。ザシアンか。オッケーオッケー。お、早速色違いザシアンですね。これは氷の地方にだけ住むザシアンと言われてますが、これ言ってるの僕だけかもしれませんけど、さあ僕ね、あんまり色違いザシアンは自分から使わないので、パチモンに買っていきますか。これツボツボいなさそうかな。脳に引きます。これね、一番怖いのが、ジャレツク一貫してる盤面なんで、これ、被弾的に2回食らうんで、5つ目、違う、どっちか急所当たると、脳がこのまま崩れるので、きついっすね、ジャレツク。さあ、この交代際です。オッケーオッケー。火力いじっぱりはね、こんな入らん。再生いきます。これ、いじっぱりだったとしても、脳は絶対連続で耐えるので、急所当たらなければ、他再生します。これ絶対耐えます。イジッパリエブッパでも回復しっかり間に合うので、5つ目を3回当てればこっちのザシアンの攻撃圏内に入るので、もう1回これヌオがジャイツク食らって急所当たって飛ばされたとしても問題ないかな。これは自己再生で回復間に合います。クレセリアはヌオに打てないはずなんですけど、怖いのがね、ヌオに薄いんですよね。相手のパーティーがツボツボでしょう、ヒートロトムでしょう、トドンでしょう。で、ここトドンじゃなくてクレセが来たってことはガブの可能性があって、ザシアン、ガブ、クレセリアだった場合ヌオめっちゃ重たいので、このクレセリアがエナジーボール持ってる可能性があるんですよね。ザシアンに1回引きます。これ様子見です。しっかり冷やします。ていうか、なんならそれ以外ヌオで生きず、なんとか生かせそうやから、ここは引きでいい。ありましたね。オッケーオッケーオッケー。見えてる。こういうのはなんとなくわかるんだ。オッケー。これは問題なさそうかな。居住山打てばクレスは崩せるので、ただコスモスネット持ってそうかな。一回居住山で、強要させて倒したいな。ここ研磨に合わせてバックされる可能性もあるから、一回居住山打ちます。ヒートロトのバックもあるから、オッケー、突っ張った。5つ目かな。デンジャーがあるならデンジャーやけど、されたところでザシアンはクレス対面時間使えるし、いいダメージ。研磨すればここから崩せそうですね。5つ目かな。5つ目だね。デンジャーかな。デンジャーか。デンジャーエナジーボールか。いい構成。ってことは月の光とかもあるかな。これクレセリア側はおそらく回復して5つ目で削りたいので、ザシアンの上取れなくなったのが痛いけど、ヌオがしっかり機能するはずなので、これは研磨でクレセリアを崩しにかかりましょう。ここでバックが一番動きとして強い行動かな、相手的に。逆に言うと相手はこれクレスじゃないとヌオを倒せないので、こっちはクレスリアを倒せばヌオで詰めってルートがとりあえずパッと見えるね。動いて天前通す。多分月の光を押してるかな。押してるね。 OK。 でこっからクレスリア受からないんで、これもう一枚したいところなんですけど、大手が引いてきた場合強制的にこっちが引かざるを得ないので、ここはしっかり削りに行きます。ゴスメ痛いんですけど、一撃落としたいんですけどね、これは引かれた方がやばいので殴った方がいいです。ここそうそう、研磨に合わせてザシアン着地とかが一番やばいので、オッケーオッケー。カブにこれ入ったでかい。動けよ。よし、ザシアンがいればクレスは問題ないから、これ引きたいな。タスキじゃなければ飛ぶ。タスキか。さすがにタスキですね。で、ここはザシアン残したいね。この体力であればクレスにまだ勝てるから、逆にこれ回路いらねえな。ヌオに回します。自信かな。よしよしよし。これね、ちゃんとヌオを回復しないと
ガブが自信をしてきた場合に気が利かないんですよね。だからちゃんと再生で、クレセが来たらエナジーボールを押すか、クレセあのガブ雑車に引くか考えましょう。うん、ここ毒押せればめっちゃ強かったんですけど、しゃあないですね。他再生駆使しますね。で、このターン相対ナボが見えるんで、うん、クレセギャに毒を打つところから始まりかな。守る見せるの弱いな。守る見せるのは弱い。ザシアンに引きます。あ、釣られたか。ザシアンか、ザシアンか。で、この交代ギャにまたジャレツ越してくる感じかな。まあ、これはさっき回復できてるので、ヌオザシアンにはしっかり受け出しが効くはず。ただ、じゃれつく打てるんでね、相手的には。フリーにはなってないな。エナジーボール読めたところまで OK やけど、ガブさえ落とせば動きやすい。海竜が通せるかもしれへんから、ここはヌオに引きます。じゃれつく押せるな、このターン。居住山じゃれつくの順番やったらヌオを耐えるんでいいんですけど。電気バッカー OK ね。電気場じゃれつく居住山あっという間か。これね、じゃれじゃれでヌオが落ちちゃうんで、ここもちゃんと回復しないといけない。毒をしたいねんけど、これじゃれつく圏内なんで、ここもちゃんと再生します。毒めっちゃ押せるけどね、間がじゃれ押してきた瞬間に僕の即負けになっちゃうんで、ここはしっかり回復優先します。こういうところはフレイングミスに直結するから。電気場か、それは別に。てか電気ボスなら毒でもよかったな。早速体力管理できた。で、こっからの2連じゃれつくはヌオ耐えるんで、ここは毒をします。クレセに入れば勝ちが。オッケーオッケー、来た来た来た。これクレセに来てくれると嬉しい。よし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 、これ試合動きますね。タイミング完璧。ここ当ててほしい。当てたら試合のサイクルがかなり有利になる。よしよしよし、クレセを毒殺するルートもこれで取れたな。で、ヌオード守る絡めたいんですけど、守る見せていいかな。その釣り出しに対して守るあると楽なのと、守るを隠しておくことで、このワンエポン自身とかネットがあるっての最後まで匂わせることができるから、守るを押すの強い動きにならないんだよな、このターン。ここは回路に引きます。こんなもんですね。クレセリアはこのまま場に置けば置くほどフリーになっていくんで、デンジャーに合わせてヌオに引いてもいいんですけど、呼ばれエナジーボールとかが怖い。一回ザシアン引いてかな。これ安定コードじゃ、安定コード。ザシアンに引きます。一応ガブ引きとかも考慮した上での動きではあるけど、レイビーあるか見れるかな。ジハーカオケ。レイビーないかもしれんな。さあ、これでクレセリアと稼ぐ。これあれっすね。セリアが居座れば居座るほどどんどん削られていくので、ここは居住山でいい。これ誰か一匹通ると思う。これクレセリアが居座っても居住山のスリップ入るし、クレセリア落とせば多分ヌオで詰めれると思うんだよな。月の光落ちてるかどうかやな。さあ、ここまた毒ダメ入る。これもザシアン攻撃連打で良さそうだな。月の光では俺が剣を押すタイミングで引かれるとダメなんで、ここは殴った方が強いって話ですね。毒もこれ結構入ってるからな。なんなら次で落ちるな。これ誰か一匹落ちますね、このターン。このターン殴ります。エダボクレセが読めたから、これは試合展開こっちに持ってけてるけど、あそこやっぱね、負け筋何かなって考えた時にエダボぐらいしかないんでね。普通入らないんだけどね、クレセリアにエナジーボールって。ただこの構築ってヌオが、ああ動けなかった、痛いな。あ、オッケーオッケー。ただクレセリアを突破できたので、おそらくヌオで詰めれる。よしよしよし、悪くないっすね。ザシアンがもういらねえなとなると、もうこれヌオ一匹で詰めれるんで、まあ、あくびがあるからな。まだあくびしながらザシアンを殴、ザシアンで殴って動きができるっちゃできるけど、タスキ回復、いや、これはタスキ1回消費したことになってるはずやから、死に出しヌオでいいね。死に出しヌオを毒当てるでいいね。キバでいきます。ザシャンキビやね、自信。まあこれはヌオで詰めれると思う。ガムが流星群とか持ってたら負けるけど、まあ見たことないんで、
TOD 負けもないな、ルオの体力管理をしっかりしておけば、あの雑誌に違いで連打されるのが負け筋かなと思ったけど、ルオからの盾がないんでね、これは得で、で、こっから再生連打かな、自信。OK、これ毒当ててほしい。あとは急所だけかな、怖いの。激輪急所が怖いけど、大概がスケールショットやと思うんで、毒当てて。あとは体力管理、負け筋がここの激輪ぐらいですね、負け筋はここの激輪ぐらい。自己再生します。守るは弱い。ちゃんと回復ができるところで回復しましょう。流れは大丈夫やね。あーなるほどね、地震流れ激輪圏前かな。ひるみで確定数を変えてほしましたね。これは守ります。ザシャンに控えた安定行動だと思うので、ここは守れていい。数的有利、相手としては多分2対2の状態で HP を削った状態で時間切れしか負け筋勝ち筋ないと思うから、これは守ります。守る地震化 OK、まあ、これは見て再生度 OK かな。ここアクビ入れに行ってもいいんですけどね。ガムがこれ以上居座っても、ここに要は自己再生の無駄打ちしたくないなっていうのが嫌なんですよね。だからこれはアクビっすね。オッケー、大地さんありがとうございました。よしよしよし、これはルオをうまく使えたかな。